はい、ダメですよ。はい、ってことで、今回は5分間、小よりを入れっぱなしでくしゃみをしてくださいということで、それでは行きたいと思います。よーい、スタート。外の風がすごいです。てか、前髪また切らなあかんかも。反対のお花いきたいと思います。見よって言った。もう出ないかも。ほんまに出へん。もう無理やと思う。ほんまに無理やと思う。されてきた。やばい。
もう無理や。ほら。もう鼻水ですごいです。ちょっと一回噛みます。やっぱり鼻水でね、途中無理になってくるんですよね。ではでは、ありがとうございました。バイバイ。